大好きなコーナーだったので卒業が寂しいですけれども、来年度はテレビの前で皆さんと一緒に体を動かしていこうと思います。先生ありがとうございました、はい、ありがとうございました。西坂さん最初からですよね、はい、2年間やってちょっと空いた時に筋トレしようかなっていう、はい、筋肉への意識は変わりましたね。投射比でちょっとだけ筋肉つきます。もっとムキムキになっててくれるかなと思いましたけど、はい、自分の中では、はい、今度お会いする時は逆さんで、はい、そうですね、お願いします。お願いします。副島さんはもうとにかく柔らかい体でハイパフォーマンスでテレビの前の皆さんを釘付けにしてたと思いますので、まあ、次の番組でも、はい、そのパフォーマンスを存分に発揮しながらアナウンスしていただいて頑張ります、はい、ありがとうございました。さあ最後にみんなでいくよ。筋肉は裏切らね。